この先は先日の西日本豪雨でしたっけ、西日本豪雨で崩れたのかな、困ったね。迂回しよう、そうしよう。じゃあ、連日の酷暑、皆さんどうお過ごしでしょうか。先日、西日本を中心に記録的大雨でですね、かなり広範囲にわたって自然災害が起きているようです。で、今日は久々にバイクに乗る予定だったんですけど、ちょっとね、道がどうなってるかっていうのがわからないので、この辺り周辺をね、ちょっとセローでとことこ走っていこうかなと思います。やべえこれ。